それで見るわけですね。で、なんかそれで伝えた書類が使用その話も若い人はこんなんあるんですよ言ったんですけど、注意書きを取り外してとかなんか書いてあって、それ外したらそこに穴が開いてなんか下がない感じですよね。そこを外したんですよ。その外しちゃうと中身が飛び出しちゃうから、やっぱそうなんですよ。どうしたらいいか、いやー。Ito papasok doon sa... Kaya napuno na siya. So ilalagay na natin dito sa sako.